はい、一組のカードを使います。はい、ただ今回はですね、普通の使い方ではありません。例えば、どんなにバラバラのカードの中から1枚選んでカードを覚えてもらったとしても、それは人間の指先の問題ですとかカメラとかいろんなものがありますから、推測できるでしょう。で、今回やるのはそういうことではなくて、例えば一組のカードがこうありますよね。そしたら、そうだな、私にどっかわからないところ、一回このままちょっと取ってみるとカットしますか。はい、カットしました。はい、しました。はい、そこからこれ一回重ねましょう。はい、はい、いいですね。そしたら私がカードを1枚ずつ見せてきますから、はい、心の中だけでどれか覚えてください。はい、難しいよね。一緒にしましょう。はい、見ないですよ。はい、どれでもいいです。覚えました。はい、どれでもいいですね。はい、はい、さあ、そしたらこれをもう一度カットしてしまいます。はい、この状態だともうカードがもう何を覚えたかって全然わからない状態ですので、ね、これなぜならば心の中だけだから。はい、で、今日ね、例えばこう表見てもわかんないんで、もう少しだけカードを複雑にしましょう。例えば1枚ずつこうやってね、本当は2人でやってもいいんですけど、カードこう半分に分けましょうか。あと3等分ぐらいがいいかな、ね。はい、3等分に分けます。はい、でもちろんこれは別に2つ枠で3等分枠ですね、こうやってね。はい、本当やりたかったら分けてもらってもいいんですけど、そしてね、こう3等分に分けますと、ちょっとね、分け方が少しこれだと、あれですね、4等分にやっぱりしましょうか。こんな感じでね、はい、4等分にしましょう。4等分にして、まあ、これも4等分にして、こんな風に4等分しましょうか。で、自分のイメージの中で、ね、カードをちょっとイメージしてくださいね。例えばダイヤ、クラブ、ハート、スペードってありますけど、はい、例えばそうだな、ダイヤだったらこれとか、ハートだったらこれ、スペードこれ、クラブこれ。はい、場所を決めました。じゃあ、あなたの選んだカードのマークのところ手を置いていただけますか。これでよろしいですか。はい、はい、じゃあそう置いといて、置いといて、はい、はい、クローバーですね。残りは私がすり替えとかそういうの一切ないように、もうこちらに取っておきます。はい、そしたら今度数字に注目してください。はい、はい、そしたらそのカードを持ってください、全体に。はい、はい、で、1枚ずつ配っていて、自分の選んだ数字のところで止めてください。はい、はい、そうですね、そんな感じで3、4、5、6、7、7で間違えます。はい、じゃあこのカードをどけちゃいましょう。はい、残りは返しましょう。はい、で、今やったことを思い出してください。心の中で1枚決めていただいて、例えば52枚のカードの中から、心の中で好きなところからカットしてカードを覚えていただきました。間違いないですね。はい、それは誰にも言わない状態で、それを、最後自分の手で場所を選んで、そして自分の手で最後枚数を配りました。はい、選んだカードは何でした？クラブの7です。クラブの7、はい、間違いないことをお確かめください。どうもありがとうございます。